もう来月からホテルエリア検疫プログラムを開始すると話しているということです。カタール航空、ニュージーランド航空などが実証実験を現在行っている状況であります。こんにちは。人生に楽しい旅を、すみやきです。今回はタイでまた入国に関しての新しい動きがありましたので、そちらについてお話しさせていただきます。前回の動画ではワクチンパスポート、これを使ってタイへ隔離なしで入国することができる、そのことをタイ政府が模索しだした、そしてリサーチをしながら計画を立て始めた、そのような話をさせていただきました。その話の続報というところにもなると思うんですが、また新しい動きの情報がタイから入ってきましたので、そちらお伝えさせていただきます。今回お伝えするポイントは、まず1つ目、エアアジアジャパンが破産したというニュースが入ってきましたので、そちらお伝えさせていただきます。そして2つ目は、タイ航空がタイへ渡航する外国人に対してゴルフ検疫パッケージというものの発表がありましたので、そちらについてお話しさせていただきます。そして3つ目は、タイに入国するための今後のプランに対して新しい情報が入ってきましたので、そちらお伝えさせていただきます。4つ目、先ほどワクチンパスポートの話をさせていただいたんですが、もう一つ少し似ているものでトラベルパスというものがあります。そのトラベルパスに動きが出ましたので、そちらお伝えさせていただきます。そして5つ目は、タイの現在のコロナの状況。タイでは12月の中旬から新型コロナのクラスターが発生して、新規感染者がどんどん増えている状況だったんですが、現在急速に新規感染者が減っています。その現在の状況をお伝えさせていただきます。今回もいろいろと盛りだくさんでお伝えしていきますので、これから海外渡航を考える方にも有益な情報がいろいろとあると思いますので、ぜひ最後までご覧ください。このチャンネルでは海外のこととか旅のこととか出入国情報とか最新情報、いろいろな情報をお伝えしています。どんどん移り変わっていく海外渡航事情、そちらも最新情報をお届けしておりますので、ぜひチャンネル登録してみてください。それではまずはじめの話題は、エアアジアジャパンが破産というニュースをお話しさせていただきます。こちら2月25日の記事になります。格安航空会社のエアアジアジャパンが東京地裁から破産手続きの開始決定を受けたことは2月25日分かった。新型コロナウイルス流行による乗客の減少で経営が悪化したためで、国内拠点の航空会社が同様の理由で破産するのは初めてのことだということです。破産手続きの開始に伴い、航空券の払い戻しについては顧客への対応を進める。昨年11月時点では顧客2万3000人以上、約5億2000万円分の航空券が未返金だったということです。エアアジアジャパン、とうとう破産手続きの開始を始めたということです。このままコロナが続いていくと LCC がだんだんと窮地に追い込まれる、そのような状況になるんじゃないかなと思います。私はやはりここ最近 LCC に随分助けられましたので、今後航空運賃が上がってきて海外に行きづらくなるような、そういった状況になってくるとちょっと嫌だなと思います。それではですね、次なんですが、タイ航空がゴルフ検疫パッケージというものの案内というような、そういった記事を出したんですね。こちらタイトルはゴルフ三昧タイゴルフ検疫パッケージのご案内ということで、これどういったものかと言いますと、タイ到着後の検疫期間、この検疫期間は約2週間です。この2週間の間、指定のゴルフ場でゴルフをラウンドしながら過ごすことができるパッケージですということです。なお、このタイゴルフ場検疫パッケージと航空券の手配、タイ入国の手続きなどは別々のお申し込みとなりますのでご注意くださいと書いてます。パッケージなので航空券とゴルフ場があるホテルに滞在できる、それが一緒になることによって割引されているパッケージかとも思ったんですが、ここに書いてありますのは別々にご予約くださいということで、こちらリンクがあります。ちょっとこのサイトに飛んでみたいと思います。そうするとですね、ここにタイゴルフ場検疫パッケージ概要と書かれてあります。そしてクリックできるところがありますので、マイダーゴルフクラブパッケージと書いてあるんですが、そちらをクリックしてみます。するとですね、このタイゴルフ検疫パッケージという文言が出てきまして、そこで料金表ですとか含まれているものが出てきています。要するにこれはゴルフ検疫ができるホテルのパッケージの案内のようです。こちら見てみますと、このマイダーゴルフリゾートではシングルゴルファーパッケージが39万円、ファミリーゴルフパッケージがワンルームで2ゴルファーで70万7000円、またシングルゴルファー&1人はゴルフをしないノンゴルファーの2人でワンルームの場合は63万円というふうに載っております。結構高いですよね。
前田ゴルフリゾートに関してはこちらこのホームページの下のところですね、こちら予約お問い合わせフォームへというところがあるので、こちらをクリックすることによって予約をしたりすることができるようです。他のゴルフリゾートに関してはまだこのような日本語での案内は見当たってませんので、順次また出来上がってくるんじゃないかと思います。こちらリンク概要欄に貼っておきますので、ご興味のある方はご覧いただければと思います。それでは次の話題になります。今後のタイへの入国に関して新しい情報がまた入ってきました。こちら2月25日のロイター通信の記事になります。タイは7月から9月に観光客を歓迎したいと考えていますという、そういった記事になります。タイ当局はコロナウイルスの予防接種を受けた旅行者の制限を緩和する計画を準備している。国は暗礁に乗り上げてしまった観光産業を復活させることを目指しているということです。タイ国政府観光庁はこのように述べているということです。ワクチンの接種をした外国人旅行者に対する対策は段階的に導入される。入国した際の隔離に関しては現在は2週間であるが、この2週間という期間からだんだんと3日ぐらいまでに隔離期間を短縮する、もしくは完全に隔離はしないでタイに入国できる、このような形で対応をしていく計画があるということです。今年の7月から9月には観光客を歓迎し始めたいので、私たちは早く対応しなければなりませんと語っているということです。またチョンブリー、クラビー、パンガー、チェンマイ、プーケット、ここでの観光業で働く人たちのために10万回分のワクチンの用意をしようとしているということです。この5つの県に関してはもう来月からホテルエリア検疫プログラムを開始すると話しているということです。このホテルエリア検疫というのはどういうことかというと、今までは入国して隔離をしなければならない2週間の間はほとんど部屋の中に閉じこもっていなければいけなかったんですが、このホテルエリア検疫というのはその部屋の中だけではなく、隔離されている2週間の間ホテルの敷地内も移動できるようになるというような、そういったものなんですね。なので狭いホテルの中に閉じこもっていなくてもいいということなんです。部屋数は全部で5000から6000あるということで、来月から開始する計画であるということなんですね。ちょっとホテルで働いている人にとってはかわいそうな話だなと思ったりもしちゃうんですが、外国人の中にはコロナが陽性になってしまっている人もいると思いますし、その人たちがホテルの中を動き回るのでちょっとリスクが高いんじゃないかなと思うんですが、これらの5県で観光業で働く人たちはワクチンを打つことというようなそういった政策を進めていると思うんですが、それでもちょっとやっぱり怖いなというところはあるんじゃないかなと思います。ただ計画としては今このような形で進めているということです。ここまでの話をまとめますと、タイの計画としてはまず来月にはエリア検疫の実施をしようと計画しているということです。対象はチョンブリ、クラビー、パンガー、チェンマイ、プーケット、この5県のホテルがエリア検疫、入国した人たちは2週間隔離をしなければなりませんが、部屋の中に閉じこもるだけではなくホテル内を移動することができる、そういったことがこの5県では可能になるように、そのような計画を進めているということです。また一般観光客のタイへの入国に関しては7月から10月をめどに今計画を進めているということです。これはワクチンを接種した人ということになりますが、2週間の隔離ではなく、例えば10日であるとか5日であるとか3日の隔離で許される、もしくは隔離がないような形で、そういうような形で現在のところは順次に進めていこうという計画であるということです。それではそういった政策に対して賛成の意見ばかりなのか否定の意見も結構多いのかということで、一つニュースがありましたのでそちら取り上げさせていただきます。こちらも2月25日の記事になります。これは2月24日にタイで会合が開かれたということなんですが、保健省や外務省、内務省、デジタル経済社会省の代表者が出席した会合だったということです。議題はワクチン接種済みの外国人旅行者に対して国を開放するにはどうすればいいかという、そういった議題だったということです。これに関してワクチン接種というものは単にワクチンを接種した人が発症しないであろうということを意味しており、ワクチン接種してもキャリアであり続けることはあるし、タイの人たちに感染させることもあり得る。それゆえに国としては注意深く進行させなければならない、そういったことが議論されたということです。ですのでまだタイ国内でも今後どのような方向性をとっていくか議論をしているところだと思います。それでは次、また別のところで動きが起こりました。まず記事としましては、マレーシア航空 IATA トラベルパスを導入という、そういった記事になります。
この IATA トラベルパス、このチャンネルでも今まで何度か取り上げさせていただいたんですが、ご存知ない方のためにお伝えしますと、まず IATA という団体があります。この団体は航空チケットの発券ルールとかそういったものを決めている団体で、たくさんの航空会社が登録している団体になります。そしてこの IATA という団体がトラベルパスというものを作ったんですね。このトラベルパスはスマートフォンで使えるアプリになります。どのようなアプリかと言いますと、そのアプリの中にはスマートフォンの持ち主のパスポート情報、また新型コロナが陽性であるか陰性であるか、そのテストの結果の情報、それだけではなくワクチンを接種しているか接種していないか、そういったことも記録されるようなアプリになります。要するにこのアプリを持つことによって、その人がコロナという病気に対して現在どのような状況であるかということ、それがパスポートという ID と紐付けられた形でアプリ一つに一元管理される、そのようなものがトラベルパスというものになります。このトラベルパスを持っている人はこのアプリでバーコード表示ができますので、そのバーコードをかざすことによって飛行機に乗ることができる、そのようなシステムのものになります。今後の海外渡航に関してはこのトラベルパスのシステムを導入していこう、そのような動きが世界では強いんですね。そしてすでにシンガポール航空やエティハド航空、エミレーツ、カタール航空、ニュージーランド航空などが実証実験を現在行っている状況であります。そして今回のニュースはこのトラベルパスに対してマレーシア航空が導入することを発表しましたという、そういった話題になります。現在このトラベルパスは実験段階ではあるんですが、3月中には運用が開始される予定ということです。なんでこの記事を取り上げたかと言いますと、今後もたくさんの航空会社がこのトラベルパスを導入することを発表してくるんじゃないかと思ったからです。現在でももうこのような航空会社たちが導入の発表をしているような状態ですので、様々な航空会社がこのトラベルパスを導入してくるんじゃないかと予想されます。そうなりますと、やはりワクチンというものがこれからの近いところでの海外渡航に関しては重要な位置を示してくるんじゃないかなと思われます。それでは次にタイのコロナの状況をお伝えさせていただきます。こちらはバンコクポストから2月27日の記事になります。タイでは2月27日、72件の新規感染者が発見されました。新たな死亡者はなかったということです。この72件のうち63件がタイ国内で、9件が海外から入ってきた人たちから発見されたということです。そこで一番新規感染者が今までも多いサムットサコンなんですが、今回は新規感染者は37件であったということです。タイの中で見ますと、サムットサコンを除いては他の地域では26件が見つかっているという計算になると思います。依然として増えることはなく、小康状態を保っております。このまま小康状態が続いていって、もっと新規感染者が減っていってくれる、そういったことを願っております。いかがでしたでしょうか。今回もいろいろお伝えさせていただいたんですが、まとめますと、まずエアアジアジャパンが破産手続きの開始を始めました。そしてタイ入国の際に隔離をする2週間の間、ゴルフができるゴルフ検疫に関しても日本語のサイトが作られて、日本語のサイトから予約ができるようになりつつあります。またタイの観光庁としては、ワクチンを打った人は隔離期間を短くしたりとか隔離免除をする、そういう方向性で動こうと今いろいろとリサーチをしたりとかプランニングを考えたりしているようです。その中の一つとして、隔離の期間中はホテル内を動き回れるエリア検疫というものが来月から5つの県で導入予定だということです。また IATA トラベルパス、ワクチン接種情報、コロナの陽性か陰性かの情報、パスポート情報、そういったものが一元管理できるアプリ、このアプリをマレーシア航空が導入することを発表しました。他の航空会社もいろいろもう導入の発表をしておりますので、今後この IATA トラベルパス、こちらが海外に行く際には大切なものになってくる、その可能性が高くなってきております。あとはタイのコロナの状況、現在新規感染者数も少なくなってきておりますので、このまま落ち着いてくれればなと思います。日本も少しずつ今感染者数が少なくなっておりますので、皆様もでも油断せずに体調管理には気をつけて、そしていつか海外に行ける日、海外渡航する日、それを共に待ちましょう。それまで私も情報をリサーチしながら最新情報をどんどん発信していきます。いつもいいねとかコメントをいただいてありがとうございます。これからもどんどん最新情報を発信していきますので、よければフォローしてみてください。今回も動画ご視聴いただきありがとうございました。